はい、こんにちは、ビッグボーイです。じゃあ、それでは今回も、ファイナルファンタジー15のチャプター13、アップデートで追加されたジグナタス要塞の、グラディオ、イグニス視点の保管ストーリー、続きやっていきます。前回の時点でね、レイブスがどんな行動をしていたのかが多少分かって、今、上層に向かってるっていう状態なんだけど、ここなんか見覚えあるな。格納庫って感じだな。どこかにクリスタルを運べるような大きな昇降機はないか。搬入口からクリスタルを探せるかもしれない。この辺にはなさそうだ。奥行ってみるか。ゴブリン、大型昇降機を探すとリーパーもいた。まあ普通に倒せるね。あ、イグニスも戦ってた。ここ鉄巨人出てきてなかったっけ。あ、開いてるし、まだアーデンツアー続いてるよきっと。あ、出てくるもん。なんかアイテムない？なんもないか。まあでもノクトがこいつに会った時は剣なかったからな。倒せるのか。アップヒーバル、アップヒーバルのあの追加技また忘れてしまった。よしよしよし、もうグラディオは打たれ強いからそれでダメージをブーストさせる。これだいぶ削ってるね。でもはい、よっしゃ、ブヒーバル、でこうだ。あ、宇宙戦士、思い残すことはないか。当たる前に死んでしまった。大型昇降機ってあれのことじゃないか。こっちだぜ。了解だ。ノクトルートで来た時はあっさり乗れはしなかったけどね。これマドヘイル、よいしょ。いいぞイグニス。ここ周りになんかアイテムある？なんもないね。よし、これ乗る。ん？登ったのか。よし、ノクト探すぞ。これだけ進めば中枢にも近いはずだ。クリスタルがあるとすりゃ近いか。ああ、ノクトもそこを目指してるに違いない。
ゴブリンと思ったら、これプリンかリーパーか。アップヒーバルからの、あ、強い。よし、アイテムはないね。とりあえず回復しとこう。おう、あ、またガリガリオン。そういえばこの2人とノクトが合流して、その後にプロンプト探すんだったっけな。そうだったよね。その時っていうか、その時までのプロンプトのどういう行動をしていただとかは、それは本編に保管されるのか、それとも DLC で保管されるのかはちょっと不明だけど。はい、ポーション。あ、またモニターがある。どうした？クリスタルだ。画面越しだかな。グラディオ、近くに操作できる端末はないか？端末、クリスタルか。これ、ここで道を開かないとクリスタルの元へはいけない。わかった、画面読むから指示頼む。イドラだ、取ってつけた感半端ない。イドラだ、これで事前に2人がクリスタルへの、あのゲートを解除しておいたから、ノクトが1人でも迎えたんだ。硬い。ハップヒーバル、あ、消えた。小さい思い残すことはないか。よし、ジャストガード。今ここで戦っても後で再戦することになるから、逃がしちゃうのが。よし、ビーク。あ、消えた。イグニス、よし、ウィーク。もう一丁アップヒーバル行きたいな。もうちょいでゲージが溜まる。アップヒーバル、
あ、消えちゃうか。ジー戦士、思い残すことはないか。はい、いや、逃げやがった。何だったんだ。クリスタルに執着する死骸か。死骸に効くんじゃなかったのかよ。そういう話もあるだけだ。だが、今はそれを考えるよ。早くあいつらを探さねえと。行こう。次は僕たちが襲われるかもしれない。消えた。お友達、先に力尽きちゃったかな。ノクト、またアーデンか。この時点では二人とも今のがイドラだと気づいてないのか。アイテムなし。再びアーデンガイド。え、ここじゃない。なんだよ、こっちか。あ、これまた開くのか。そうそう、こっちだよ。随分なからくり。あ、もう息してないね、これ。ほら、こっちに来て確かめてごらんって。あ、合流できるのか。息してない。何を言ってる。こっちは開かない。お、あ、こちらは治安管理局です。現在帝都全域で異常が確認されています。非常事態のため全ての市民の行動は制限されます。治安管理局の指示がない場合は指定の避難所で待機してください。治安管理局の指示に従わない市民は治安管理局により拘束または特別措置が取られます。治安管理局の。ひでえ放送だ。国家の危機でもないとこれほどの放送はしない。これ同じ放送だな、前聞いたやつを。こっち？あの野郎、どういう。待て、聞こえないか。聞こえる。ああ、今確かにノクトの声が。グラディオ、こっちだ。おい、イグニス。クエストコンプリート。目が見えない分耳が聞くね、イグニス。お、これでどうなる。お、あ、グラディオルートはクリアしたのか。これ今どこだ。間違いなく罠の中。ちょっと進んじゃうか。お、あ、そうだ。早くしろよ、のんびりしてないでさ。こうなってしまって。やっば。ノクト、おい、ちょっと見るぞ。イグニス、グラディオ、ノクト、ここです。痛い。迫ってきてる。グラディオ、動力を切れ。近くにあるはずだ。だって、おそらく俺たちはそのために案内されたんだ。ほら、
案内されたとかってセリフあったっけ。無事だったか。お前らどうやって来た。まずは礼だろ。ああまあ、お前とはぐれた後助けられて無条件でここに。完全に遊ばれてるぜあいつによ。それよりプロンプトを探そう。よかったね、従者たちが戻ってきたんだ。仲間がいるっていいね。幸せそうだよ。